ケンケンチャンネルキャンプ TV です。今日紹介するキャンプギアはこちら。はい、こちら、ユニフレームの焚き火テーブルです。もうね、最後はこのテーブルになるんじゃないかってぐらい多分みんなこれ使ってると思うんですけど、なんといっても一応焚き火テーブルっていう名前のことあって、例えば焚き火を囲んで、これを使っても、熱でこうやってね、印刷が剥げたり溶けたりとかそういうのが要するにないわけですよ。あとは、熱々のダッチオーブンを乗せても大丈夫っていうことなので、いろいろと用途がありそうですね。ハードな使い方にこう耐えれるわけですよ。見ればもうすぐ分かりますかね。はい、では展開していきましょう。はい、じゃあこれね、これロゴですね。両端は、このように木になってますね。はい、こういう感じ。すごいね、この加工がいい感じですよね。はい、はい、裏面はこのような感じで足が収納されてます。ここのねストッパーを少しずらすことによってこれをね、足が取り外せるようになります。こういう感じで足を取ります。足はですね、このように開くだけで大丈夫です。どっちでもいきます。で、あとはよいしょ、この裏のですね、またこれを戻しまして、ここに、さっきこの足のこの部分をね引っ掛けるような感じでセッティングします。こういう感じですね。裏見るとこういう感じですよ。はい、このストッパーのところでよいしょ、足を挟むですね。はい、こういう感じですね。はい、こういう感じですよね。コップ置いたりね。はい、じゃあもう皿置きましょうと。こうやっても全然安定感が違いますからね。この安定感が結構力入れてます今。はい、この素材もステンレスなので、例えばこうねジャーンとこぼしてしまってもね、ささっと拭けば、いいわけですし、汚れとかそういう匂いとか、要するにそういうところにはかなり強いですよね。1人1台は持ってていいと思います。で、これのいいところがこれですよ。よしよしよし、できたできた。熱いね、重いね。これをねこの辺にポイッと置いちゃうわけですよ。これでねクイッと、ダッチオーブンの方もね、しっかり置けますよ。これはね、外のステンレスダッチオーブン10インチですね。要するに熱々のこいつ、今冷たいですけどね、が乗っても大丈夫ですし、重さにもしっかりと耐えてますよ。はい、でですね、今回はテーブルだけの紹介じゃなくて、ユニフレームのこの焚き火テーブルにすごいこう似せて作ってある、商品がね、まだまだネットの中にはあります。自分も最初は値段を見てしまってやっぱり妥協して一緒だろうと思って安い方を買ってしまったんですね。そちらもちょっと合わせて紹介させていただきます。はい、こちらです。じゃじゃーん。すごい鏡面仕上げですけどね。どうですか、かなり似てません？これ裏はこんな感じですね。はい、やっぱ作りはねちょっと安いんで、この辺とかブカブカっすよ。すぐ取れちゃうし、この足の作りもね、こういう感じですね。ちなみにここのパイプの部分もやっぱちょっとしっかりはしてないですね。組み立て方は一緒ですね。はい、こういう感じです。で、こちらの商品としてはいくらかな、半額ぐらいで買えるのかな、普通のユニフレームの焚き火テーブルと比べるとね。なんでちょっと素材がねすごいこう薄いんですよ、結構。はい、でこの汚れなんだかっていうと分かると思うんですけど、ダッチオーブンですね。一応ダッチオーブンも大丈夫って書いてあったんで載せたんですけど、このように変色してしまって、その上にねこう分かるかな、見えますね、これなら。こう表面が曲がってしまったんですよ、熱でベコベコになっちゃったんです。一応説明欄にはダッチオーブン置けますよって書いてあったんですけど、置けちゃ置けたんですけど、このように変色してしまいました。はい、その点なんでやっぱりユニフレームの本家の方は全然大丈夫なんで、お金がある場合はね、しっかり製品を買った方がいいと思います。はい、これ上から見た比較です。どうですかね、形は
まあ似せてるんですけど、もうなんか表面のなんか材質が違いますよね。叩いてみますか。もうこういう感じ。こっちがまあ明らかこうなんかこっちの方が強いし、こっちの方がやっぱり弱いかなっていうのはありますね。はい。横の木はまあこんな感じですね。はい。まあ安定性としたらまあやっぱり本家には勝てないですけどね。はい。ちなみにこの寄せて作ってある方のテーブルは、自分が一番最初に買ったキャンプ用のテーブルです。はい、裏面。まあ寄せてますよね、ほんと。こっちが正規品ね。こっちが寄せてある方です。はい、いかがでしたか、ユニフレームの、焚き火テーブル。動画中にね、似ている商品の説明をしましたけども、やはりこの本家の、性能にはかないませんでしたね。はい。ただし、全く使えないわけじゃないので、用途を、しっかりと絞って、使う分には問題ないと思います。やっぱり最初に付きまとう汚れてしまう、壊れてしまう、盗まれてしまうっていう、やつは誰しもが抱くと思うので、一番最初は安いやつでもちろんチャレンジしてもいいと思います。はい。最後はね、必ずここに行き当たると思いますよ。以上、ケンケンチャンネルでした。ご視聴ありがとうございます。商品がね、まだまだネットの中にはあります。自分も最初は値段を見てしまってやっぱり妥協して一緒だろうと思って安い方を買ってしまったんですね。そちらもちょっと合わせて紹介させていただきます。はい、こちらです。じゃじゃーん。すごい鏡面仕上げですけどね。どうですか、かなり似てません？これ裏はこんな感じですね。はい。まあ、やっぱ作りはねちょっと安いんで、もうこの辺とかブカブカっすよ。すぐ取れちゃうし。まあこの足の作りもね、まあこういう感じですね。ちなみにここのパイプの部分もやっぱちょっとしっかりはしてないですね。組み立て方は一緒ですね。はい、こういう感じです。で、まあこちらの商品としてはいくらかな、半額ぐらいで買えるのかな、普通のユニフレームの焚き火テーブルと比べるとね。なんでまあちょっと素材がねすごいこう薄いんですよって感じで足が収納されてます。ここのねストッパーを少しずらすことによってこれをね、足が取り外せるようになります。こういう感じで足を取ります。足はですねこのように開くだけで大丈夫です。どっちでもいきます。であとはよいしょ、この裏のですねまたこれを戻しまして、ここに、さっきこの足のこの部分をね引っ掛けるような感じでセッティングします。こういう感じですね。まあ、裏見るとこういう感じですよ。はい。このストッパーのところでよいしょ、足を挟むですね。はい。まあ、こういう感じですね。はい。まあ、こういう感じですよね。コップ置いたりね。はい、じゃあもう皿置きましょうと。こうやっても全部こう、はい。で、この汚れなんだかっていうと分かると思うんですけど、ダッチオーブンですね。一応ダッチオーブンも大丈夫って書いてあったんで載せたんですけど、まあ、このように変色してしまって、まあ、その上にね、こう、分かるかなあ、見えますね、これなら。こう、表面が曲がってしまったんですよ、熱で。ベコベコになっちゃったんです。一応説明欄にはダッチオーブン置けますよって書いてあったんですけど、まあ置けちゃ置けたんですけど、まあ、このように変色してしまいました。はい。その点なんでやっぱりユニフレームの本家の方は全然大丈夫なんで、お金がある場合はね、しっかり正規品を買った方がいいと思います。はい、これ上から見た比較です。どうですかね、まあ、形はまあ似せてるんですけど、もうなんか表面のなんか材質が違いますよね。叩いてみますか。こういう感じ。こっちが
まあ明らかこうなんか安定感が違いますからね。この安定感が結構力入れてます今。はい。まあこの素材もステンレスなので、例えばこうねパチャーンとこぼしてしまってもね、ささっと拭けば、いいわけですし、まあ、汚れとかそういう匂いとか、要するにそういうところにはかなり強いですよね。1人1台は持ってていいと思います。でこれのいいところがこれですよ。ああ、しよしできたできた。あー熱いね、重いね。これをねこの辺にポイッと置いちゃうわけですよ。まあこれでねクイッとまあダッチオーブンの方もね、しっかり置けますよ。これはね、外のステンレスダッチオーブン10インチですね。要するに熱々のこいつ、まあ今冷たいですけどね、が乗っても大丈夫ですし、重さにもしっかりと耐えてますよ。はい。でですね、今回はテーブルだけの紹介じゃなくて、ユニフレームのこの焚き火テーブルにすごいこう似せて作ってある。はいどうも、ケンケンチャンネルキャンプ TV です。今日紹介するキャンプギアはこちら。はい、こちら、ユニフレームの焚き火テーブルです。もうね、最後はこのテーブルになるんじゃないかってぐらい多分みんなこれ使ってると思うんですけど、なんといっても一応焚き火テーブルっていう名前のことあって、例えば焚き火を囲んで、これを使っても、熱でこうやってね、印刷が剥げたり溶けたりとかそういうのが要するにないわけですよ。あとは、熱々のダッチオーブンを乗せても大丈夫っていうことなので、いろいろと用途がありそうですね。ハードな使い方にこう耐えれるわけですよ。まあ見ればもうすぐ分かりますかね。はい。では展開していきましょう。はい、じゃあこれね、これロゴですね。両端は、このように木になってますね。はい、こういう感じ。すごいね、この加工がいい感じですよね。はい。はい、裏面はこのようなはいどうも、ケンケンチャンネルキャンプ TV です。今日紹介するキャンプギアはこちら。はい、こちら、ユニフレームの焚き火テーブルです。もうね、最後はこのテーブルになるんじゃないかってぐらい多分みんなこれ使ってると思うんですけど、なんといっても一応焚き火テーブルっていう名前のことあって、例えば焚き火を囲んで、これを使っても、熱でこうやってね、印刷が剥げたり溶けたりとかそういうのが要するにないわけですよ。あとは、熱々のダッチオーブンを乗せても大丈夫っていうことなので、いろいろと用途がありそうですね。ハードな使い方にこう耐えれるわけですよ。まあ見ればもうすぐ分かりますかね。はい。では展開していきましょう。はい、じゃあこれね、これロゴですね。両端は、このように木になってますね。はい、こういう感じ。すごいね、この加工がいい感じですよね。はい。はい、裏面はこのような感じで足が収納されてます。ここのね、ストッパーを少しずらすことによって仕上げですけどね。どうですか？かなり似てません？これ。裏はこんな感じですね。はい。まあ、やっぱ作りはね、ちょっと安いんで、この辺とかブカブカっすよ。すぐ取れちゃうし。まあ、この足の作りもね、まあ、こういう感じですね。ちなみに、ここのパイプの部分も、やっぱちょっとしっかりはしてないですね。組み立て方は一緒ですね。はい、こういう感じです。で、まあ、こちらの商品としては、いくらかな、半額ぐらいで買えるのかな。普通のユニフレームの焚き火テーブルと比べるとね。なんで、まあ、ちょっと素材がね、すごいこう薄いんですよ、結構。はい。で、この汚れなんだかっていうと分かると思うんですけど、ダッチオーブンですね。一応ダッチオーブンも大丈夫って書いてあったんで載せたんですけど、まあ、このように変色してしまって、まあ、その上にね、こう、分かるかなあ、見えますね、これなら。こう、表面が曲がってしまったんですよ、熱で。ベコベコになっちゃったんです。一応説明欄にはダッチオーブン置けますよって書いてあったんですけど、まあ置けちゃ置けたんですけど、まあ、このように変色してしまいました。はい。その点なんでやっぱりユニフレームの本家の方は全然大丈夫なんで、お金がある場合はね、しっかり正規品を買った方がいいと思います。はい、これ上から見た比較です。どうですかね、まあ、形は
まあ似せてるんですけど、もうなんか表面のなんか材質が違いますよね。叩いてみますか。もうこういう感じ。こっちがまあ明らかこうなんかこっちの方が強いし、こっちの方がやっぱ弱いかなっていうのはありますね。はい。横の木はまあこんな感じですね。はい。まあ安定性としたらまあやっぱり本家には勝てないですけどね。はい。ちなみにこの寄せて作ってある方のテーブルは、自分が一番最初に買ったキャンプ用のテーブルです。はい、裏面。まあ寄せてますよね、ほんと。こっちが正規品ね。こっちが汚れとか、そういう匂いとか、要するにそういうところにはかなり強いですよね。一人一台は持ってていいと思います。で、これのいいところがこれですよ。あー、しゃしできたできた。あー、熱いね、重いね。これをね、この辺にポイッと。はい。置いちゃうわけですよ。まあこれでね、クイッと。まあ、ダッチオーブンの方もね、しっかり置けますよ。これはね、外のステンレスダッチオーブン10インチですね。要するに熱々のこいつ、まあ今冷たいですけどね、が乗っても大丈夫ですし、重さにもしっかりと耐えてますよ。はい。でですね、今回はテーブルだけの紹介じゃなくて、ユニフレームのこの焚き火テーブルにすごいこう似せて作ってある、商品がね、まだまだネットの中にはあります。自分も最初は値段を見てしまってやっぱり妥協して一緒だろうと思って安い方を買ってしまったんですね。そちらもちょっと合わせて紹介させていただきます。はい、こちらです。じゃじゃーん。すごい鏡面。これをね、足が取り外せるようになります。こういう感じで足を取ります。足はですね、このように開くだけで大丈夫です。どっちでもいきます。で、あとはよいしょ、この裏のですね、またこれを戻しまして、ここに、さっきこの足のこの部分をね引っ掛けるような感じでセッティングします。こういう感じですね。まあ、裏見るとこういう感じですよ。はい。このストッパーのところでよいしょ、足を挟むですね。はい。まあ、こういう感じですね。はい。まあ、こういう感じですよね。コップ置いたりね。はい、じゃあもう皿置きましょうと。こうやっても全然安定感が違いますからね。この安定感が結構力入れてますよ今。はい。まあこの素材もステンレスなので、例えばこうねバチャーンとこぼしてしまってもね、ささっと拭けば、いいわけですし、まあ、汚